どうも、はしきりさめさめ社会学者リッキーです。さあ、今回は今まさに世界中で猛威を振るっている新型コロナウイルスについてです。サメと新型コロナという一見関係なさそうな2つのテーマについてご紹介します。まあ、かなり慎重に扱うべきトピックですし、僕自身も感染症の専門家ではないので取り上げるか迷いましたが、生態系保全について考えるきっかけになるかもと思い、今回紹介に踏み切りました。なので YouTube 公式さん、どうかバンはしないでください。まあ、他の動画を見たり Twitter をフォローしてくださっている方はわかると思いますが、僕は偽科学やスピリチュアルと対極にある人間です。これまでもメガマウスの地震予知やメガロドン生存説などうさんくさい都市伝説をボロクソに批判してきました。もちろんコロナのワクチンもしっかり2回接種しています。なのでこの動画が反ワクチンなどの頭の悪い陰謀虫が作ったプロパガンダではないことはお約束します。前置きが長くなりましたが、サメとコロナにはどんな関係があるのか、そしてそこから見えてくるサメの重要性とは何か、今から解説していきますので、どうぞよろしくお願いいたします。サメとコロナというテーマでまずご紹介するのはワクチンです。感染症対策においてワクチン接種は極めて重要な手段の一つですが、実はサメの肝臓がコロナワクチンの製造において重要な役割を果たす可能性があったんです。サメ好きならご存知だと思いますが、サメは非常に大きな肝臓を持っています。いわゆる普通の魚と呼ばれるタイやアジなどの魚類は浮力調整の役割を果たす浮き袋という臓器がありますが、サメには浮き袋がありません。その代わりになるのが油をたっぷり含んだ大きな肝臓です。この肝臓に含まれるスクワレンと呼ばれる油は比重が水より軽いため、浮き袋を持たないサメたちが浮力を維持するのに役立っています。そしてこのスクワレンがワクチンにおけるアジュバント、つまりワクチンの効果を高めるための補強剤として研究されました。そもそもワクチンとは弱めた病原体やその一部を僕たちの免疫に覚えさせることで、本当にその病原体が入ってきた時に免疫がすぐ対処できるようにするためのものです。アジュバントはこのワクチンにおいて抗原を長く体内に留まらせて抗原刺激を持続させる、抗原提示細胞への取り込み作用を高め、その働きを活性化するなどの効果を発揮します。これによりワクチンそのものの効き目が高まるだけでなく、抗原の含有量を少なくできるので、ワクチンの大量生産を助けてくれるというメリットもあります。アジュバントに何を使うかは抗原により異なるそうですが、現在パンデミックを起こしている新型コロナウイルスのワクチン開発でも一部の企業がスクワレンを検討しました。実際200にあったワクチン候補のうち5つでスクワレンが使用されたそうです。ちなみにスクワレンはサトウキビなどの植物から得ることもでき、人工的な合成も可能なようですが、純度がサメの肝臓に劣るなどの理由で代替品として使えない場合もあります。まあ実際に僕たちが接種したワクチンにサメのスクワレンが使われていたかは分かりません。少なくとも2020年のナショナルジオグラフィックの記事曰く、ファイザーとモデルナでは使われていないそうです。しかし1997年にアメリカ企業がインフルエンザワクチンのアジュバントにサメのスクワレンを採用し、イギリスの大手製薬会社も季節性インフルエンザや豚インフルエンザのワクチンにスクワレンを使用しています。スクワレンはもともと化粧品や保湿剤などに用いられていて、うさんくさいサプリの原料にされることもありますが、ちゃんとした医学においてもサメの肝臓が密かに役立っているようです。先ほどはワクチンの働きを補助するものとしてサメの肝臓を紹介しましたが、今度はサメが直接的なコロナへの解決策になるかもしれないという研究をご紹介します。2021年12月にサメの血液中にある抗体が新型コロナウイルスを無効化するのに効果的だと示唆する研究が Nature Communications で発表されました。サメを使った治療薬の研究と聞くと多くの人が映画ディープブルーを思い浮かべますが、実際に使われたのはアオザメではなくコモリザメというサメです。全長は大きくなると3メートル近くに達することもありますが、そこの方でおとなしくしていることが多いちょぼんとした顔のサメです。
まず間違いなく食べる目的で人を襲うことはありません。テンジクザメ目というグループに分類され、広いグループ分けではジンベエザメやトラフザメに近い仲間です。実際の記事の写真を見たんですが、40から50センチくらいしかないコモリザメの子供が泳いでいたり、なぜか頭にアヒルのおもちゃを乗っけていたりして、めちゃくちゃ可愛かったです。研究について報じた記事によれば、どうもサメの抗体が人間のものより10分の1ほど小さく独特な形状をしているようで、これがくっついてコロナウイルスが細胞に入り込むのを防いでくれるそうです。実際コモリザメの血液から得た抗体を使った実験では、人間の肺と腎臓の細胞においてコロナウイルスのスパイクタンパク質が感染受容体である ACE2 タンパク質に結合するのをサメの抗体が防ぐことが確認されました。さらに研究チームによれば、この抗体はデルタ株を含む変異にも対応し、人体で拒絶反応を起こす可能性も低いそうです。取材を受けた研究者たちはさらに、今回発見された抗体を研究していけば、ワクチンを使わずにコロナに対する免疫を獲得できる可能性があると述べています。世の中にはワクチンは毒でって主張する頭をおっぱらパーな人たちとか、メディアなどの影響で過剰にワクチンを警戒する人も多いですが、そうではなく接種しても抗体がつきにくい人や、アレルギーなどの正当な理由でワクチン接種ができない人も存在します。抗体の研究というのはこういう人たちを守ることにつながります。実際に研究を治療に生かせるとしても、だいぶ先の話みたいですが、将来起こり得るパンデミックの危機をサメたちが救ってくれるかもしれません。ここまでサメがワクチンの製造や治療の開発に役立つ可能性を紹介してきました。これら2つのトピックにはどちらもウイルス関連ということ以外にも共通点があります。それがどちらもサメが絶滅したら利用できないという点です。生物多様性からもたらされる恩恵のことを生態系サービスと呼びます。様々な整理の仕方がありますが、ここでは基盤サービス、供給サービス、調整サービス、文化的サービスにグループ分けして紹介します。例えば僕たちが空気呼吸をして生きられるのは植物による光合成のおかげで、これは基盤サービスに当たります。またこの基盤サービスは他の生態系サービスを支える土台でもあります。普段食べる食材や家を建てるのに使われる木材は供給サービスです。農作物や家畜も結局はもともと野生種だったものを品種改良しているので、彼らも供給サービスと言えます。調整サービスは、例えば山に生えた草木が土砂崩れを防ぐ、サンゴ礁が波を和らげるなどを指します。また感染症を媒介する蚊など人間にとって有害な生物を他の生物が食べてくれることも調整サービスに含まれます。そして文化的サービスの例としては、ダイビングで美しい海の景色に感動する、可愛い野生動物を見て癒される、創作活動などで生き物の知識やイメージを活かせることなどが挙げられます。ということはサメ映画も生態系サービスの産物ですね。なお今回取り上げたスクワレンの利用や抗体の研究は供給サービスに当たると思いますが、生き物に関する知見をものづくりなどに生かすことを文化的サービスと捉える人たちもいます。以上が生態系サービスのざっくりとした解説ですが、僕を含めて多くの人が生物多様性の保全は大事だとか、人間に危害を及ぼす生き物も絶滅させてはいけないと主張する理由はここにあります。サメが人食いモンスターというのは誇張されたイメージですが、それでもサメは他の魚や魚をダメにするのに市場価値がそこまで高いわけでもない、ほとんど害獣的な存在として多くの漁師に嫌われています。実際僕も漁師さんが書いたかわかりませんが、サメなんて絶滅しても別にいいというクソリポをわざわざ送りつけられたことがあります。しかし、もし今日までにコモリザメが絶滅していたら、今回紹介したような研究は行われず、僕たちは貴重な資源を知らぬ間に失っていたかもしれません。世間一般に知られていないだけで、このような事例は数多く存在します。例えば、人免疫不全ウイルス HIV はウイルスを殺す治療法が確立されておらず、増殖を抑えて発症を防ぐというのが一般的ですが、近年ミツバチの毒液に含まれる成分の一つが HIV を殺せることが発見されています。
毒があるという理由だけで彼らを滅ぼせば、こうした恩恵は永遠に失われます。今となっては分かりませんが、その有用性に気づかないうちになくしてしまった資源もたくさんあったはずです。これに関連して一応触れておくと、今回の動画のために読んだ記事で、コロナパンデミックでスクワレの需要が高まり、絶滅危惧種のサメが乱獲されるのではないかと懸念される声も紹介されていました。僕もサメが乱獲されるのは防ぎたいですが、これはサメが大好きだから殺してほしくないという感情論ではありません。彼らが絶滅してしまえば、その生態系サービスの恩恵を受けられなくなるからです。生物多様性を軽視する人は、人間のためならサメを滅ぼしても構わないと平気で口にしたりしますが、まさに人間のためにサメを利用できるよう彼らを守っていく必要があるんです。もちろん自然が常に人間の味方だというつもりは一切ありません。新型コロナウイルスも生物多様性の中で生まれた存在だとされており、自然が人間に対して時に牙を剥くことは他の事例でもご存知のはずです。しかし、今日話したような発見が今後あるかもしれない生物たちを安易に絶滅に追い込むのはあまりにももったいないことではないでしょうか。ただ好きだから守りたいというのも大事ですが、それだけではないということも頭に留めておいてほしいなと思います。以上がサメと新型コロナというテーマでの解説でした。最後に注意喚起をしておきますと、今回はサメが医療に役立つという話ばかりしましたが、世の中には怪しい効能を謳うサメの勧誘サプリや、サメ軟骨でガンが治るというデマも存在します。またこの動画内で話した内容が今後科学的に否定される可能性も十分にあります。偽科学は様々なところに潜んでいますし、きちんとした科学自体も日々アップデートされていきます。反ワクチンのような危ない人たちに騙されないよう十分に気をつけてください。今回の動画のために参照した記事などは全て概要欄に載せているので、詳細を知りたい方やファクトチェックをしたい方はご確認をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよならか。バイバイ。